原神を初日に始めてよかったわ。こんなに人が増えるゲームだとは。初日初めて原神遊んだ時、このゲームやべえなってなったけどね。通常攻撃のモーション見て、主人公ホタルで、スキル長押しして、風神あ、すげえよくできてる。登れるし、崖登りのモーションもしっかりあってすげえなとは思ってたけど。まさかここまでとはね。やるね。アニメ化もするしな。私の課金額の 0.001% は多分原神のアニメ化に貢献してるはずなんで。初めてやった時感動薄かった。マジ？え、感動すごかったくない？原神。でもお前、私の配信見に来てるってことは原神よっぽどだよ。スマホでやれたのは感動した。確かにね、まあ、軽いんだろうな、スマホのゲームの中でも。まあ重いんだろうけど、稲妻で初めてこのゲームハマったと感じた。私原神いつハマったんだろう。気づいたらずっとやってるな。まあ配信してるからってのもあるけど、 YouTube 活動してなかったら多分もっといろんなゲームやってたかもしれん。スマホで18ギガは痛い。スマホ勢ギガ救われる。買い替えろ。原神まだ3、4年は続くぞ。スメルで1年、コンテーヌで2年、ナタで3年、カンルイヤで、スネージダイヤで4年。で、スネージダイヤとカンルイヤがどれくらい間空くか分からんけど、4年は持つよね。まあ、買い替えるよね、普通にスマホ。4年経てばスマホ買い替えへん。物を大事にするのはいいと思うけど、さすがにいろんなところで限界が来ると思うねんけどな。私もスマホちょうど4年ぐらい経った時に買い替えたしな。4年あれば PC にする。まあ、それはそうか。原神10年くらい続くんちゃう？いや、10年は厳しいって。なんかこの間、地下鉄かどっかで、パズドラ10周年だっけ？なんかそういう広告見たけど。ああ、10年経ったんやって。10年だよね、パズドラ。2012年。中1か、私が。そんなぐらいよんな。うん。10年ずっと続くゲーム作るのは無理があると思うけどな。私は原神あと4年くらいかな。4年ぐらいでぴったりぐらいだと思うよ。続くかもしれんけど。その時は多分、崩壊サードと平行世界の原神。原神とは平行世界のまた別のゲームみたいな感じで、もっと気合入ったすげえゲームが出てると思う。やめないでね。いや、10年はやばいんやって。3DS ぐらいじゃない？ 10 年って。10年続くゲームは無理だと思うな。技術的な面でもあるし。原神セカンド。あれ、崩壊サードってそういうことなの？最初に崩壊があって、その次に崩壊セカンドがあって、その次に崩壊サードがあんの。原神しかやってないからわからん。ねむらさん5年後違うゲーム配信してんの？まあ私はめちゃくちゃゲーマーだから、配信してない時も基本ずっとゲームしてるよ。新たなイケメンが出続ける限り、私は原神をプレイする手はやめません。はい、頑張ってください。イケメン好きさんや。一つの国に毎回1イケメンは絶対いるからね。モンド代表はギルクかな。リーユエ代表のイケメンって誰？勝利か。稲妻は？稲妻代表のイケメンアヤトか。スメール代表はアルハイゼンか。あー、なるほどなるほどなるほど、わかります。ガイアだろ。ディルクとガイア別どっちもいいじゃん、義兄弟だし。